こんにちは、モナコのもう一品クッキングです。ドクダミ茶を作ろうと思ってね、ドクダミを取ってきたんですけど、なんか雨とか曇りとかカラッとしないので、ちょっとこんだけ干せたんですけど、もっとねしっかり干したいので、今日はねフードドライヤーで干してみたいと思います。そしてドクダミ茶を飲みたいと思います。でドクダミをね、これドクダミチンキ作ったんですけど、この間ねちょっとねドクダミチンキをね2週間ほど前かな作ったんですけど、これにホワイトリカーとドクダミの葉っぱと花と、これは花ばっかし集めたんですけど、そしてね今こうやっつけてるんですけど、で手に一度傷つけた時にもうすっごく治りが早かったんですよ。市販の軟膏とかつけるよりもずっと早かったので、ね、目に見えるところがこんなに治り早いっていうことは、お茶にして飲んだらね体の中も相当修復されると思ってドクダミ茶を作りたいと思います。はい、結構ねチンキが良かったので今日はドクダミ茶にしたいと思います。それでここにね、ずっと前のパンのまんまパンからを乗せていきたいと思います。これいらないね。それで適当に並べて乾燥させます。カラッとした時ならね、お日様の、熱でね綺麗に仕上がると、茶色く綺麗に仕上がると思うんですが、このお天気なので、よいしょ、今回はせっかくあるのでフードドライヤーを使います。これ綺麗なとこのドクダミ取った方がいいと思ってね、ここら辺は猫とかいるから神社まで行って取ってきました。よし、うちの周りにもいっぱいあるんだけどね。はい、これはこれでいいか。これは相当できます。ドクダミ茶ばっかりいっぱい作って毎日飲みましょう。体が元気になります、きっと。もう表皮が指なんですけど、表紙が皮むけてね、もう赤紫になったのが1時間ほどでね、色も消えて皮がすっごく綺麗になったので、もうちょっとドクダミチンキを見直してまたドクダミ取ってきました。はい、スイッチを入れて、はい、できたらまた取りますね。はい、ドクダミ茶をね作ってました。ドクダミの葉っぱをね、この雨降ったり曇ったりしてカラッとしないのでフードドライヤーで、干してみました。ちょっとできた風なので袋に入れてこう揉んでね、粉にしてお茶にして飲んでみたいと思います。よいしょ、袋に入れて
保管したいと思います。よいしょ。じゃあスイッチを消します。スイッチこう消さなくちゃ。はい、消しました。こんな感じ。もう見た目よりずっとカラッとしてます。これをそーっと袋に入れてもみもみしますよ。わ、すっごい乾燥してる。やっぱりはい、ドクダミの葉っぱをねいっぱい取ってきてね、お風呂にも入れましたよ。何でもしてます。あ、これいい。これほら、聞こえる？あ、これはいいです。カラカラになりました。あら、すごいドクダミの匂いがします。お天気がねカラッとしないのでこれを使いました。はい、やってました。こういうのは取りましょう。はい、こんなにいっぱいお湯入れました。ちょっと薄めて飲もうと思って、ちょっと味見してみましょうか。ちょっとね味とか匂いがきついようだったらなんか他のお茶と混ぜて飲みたいと思います。はい、こういう色、ちょっとこういう感じです。ちょっと飲んでみたいと思います。ドクダミの香りするけど飲めないことないです。体にいいと思ったら余計飲めます。はい、ありがとうございます。今日はねフードドライヤーでねこれでドクダミ茶を作ってみました。すごくねちょっと簡単にっていうか結構簡単にできましたよ。この中に入れてこうやって手で揉んだらこんな粉になってくれました。はい、体にいいドクダミ茶ができました。よかったら作って飲んでみてください。ありがとうございました。